よしとりあえず、探索中にいらないアイテムを捨てていこうと思うよ。だが、この辺はマグマキューブが湧きやすいバイオームだから、気をつけて捨てないといけないな。では倒しだから、本当にマグマキューブが現れたんだけど、マグマキューブは、スライムとは違って、小さい状態でも攻撃のダメージが当たるから、とても厄介なんだぜ。しかも小さな状態だと、攻撃も当てづらいから、衝撃の話を言うと、一番辛いの敵かもしれないね。って話している間に、とりあえずマグマキューブを一旦倒しきれたようだな。それにしても本当に遺跡だって、やばいやばい。このままマグマに入っていたら、アイテムロスとしてしまうぞ。であれ？ダイヤ装備に防火4のエンチャントがなければ、即死だった。